いつも湾岸ミッドナイトマキシマムチューンをプレイしていただきありがとうございます。湾岸マキシイベントにて実況を務めさせていただいております丸江です。ご好評いただいておりますアットマーク空が走るシリーズ、今回もタイムアタックのコースを使いながら走行のコツやポイントを動画で分かりやすくご紹介したいと思います。そして解説いただきますのはおなじみ公式大会最速王座決定戦2015グランドチャンピオンソラアット NSK さんです。アットマークソラです、よろしくお願いします。お願いします。さあ今回はリクエストにお答えします。コースは前回同様 C1 外回りなんですけれども、今回は4速車、はい、こちらを使ってのタイムアタックになります。実は以前から FD ではない車でソラさんのタイムアタックが見たいというご要望を多数いただいておりまして、車の選定をしておりましたところ神の声が聞こえてきまして、はい、ではソラさんから一言お願いいたします。はい、前回に続き C1 外回りのタイムアタックですが、はい、今回は前田さんのアルシオネです、はい、湾岸マキ3ではたくさんの分子に対戦したある意味憧れの車を使っての TA、今回はいろんな意味で緊張しました。そうですね、はい、はい、他の4速車を使っている皆さんにも参考に見てもらえるよう TA 頑張りましたので、ぜひご覧ください。はい、それでは見ていきましょう。はい、さあコースは C1 外回り、はい、馬力は700ということで、そうですね、4速車まずスタートからちょっと違うんですけども、はい、やっぱ5速車と違って、ギアのタイミング、うん、とても重要なんですよ、はい、まず2から3上げるタイミングが、175キロぐらいを目安に上げていただけると、はいはい、4速車ギアのタイミングすごい大事なので、はい、ここはきっちり抑えるだけで結構タイム変わってきますので、はい、175で、2から3を上げます、はい、で3から4のタイミングは275キロぐらいを目安に上げていただけると。なるほどですね、はい、はい、見ていきましょう。はい、さあ、最初左ですね。で左、ここ直線上に抜けるイメージで。はい。で、3から4は、275ぐらいですね。このぐらいです。はい。で、最初、浜崎橋、はい、入りますけども、はい、ここは、赤い点滅音になるんですけども、はい、6回目、6回目が鳴ったら、右に切るイメージですね、はい。で、右に長く曲がっていくので、ハーフアクセルを使って、車を留めておく必要があります。でまた FD とも、車の挙動も違いますので、アルシオネはとても滑りやすいので、はい、ハーフアクセルを結構多用して、はい、外に、流れるのをちょっと防ぐっていうのも、うん、意味合いも込めてのハーフアクセルを多用してください、はい、じゃあちょっと見ていきます。さあ浜崎橋ですね、はい、ここですね、3456ですね。さあここからハーフ、はい、ハーフアクセル結構多めに抜いちゃいます、はい、曲がらないので車が。で、ですね、芝公園の進入ですね。芝公園の進入なんですけども、ここの、看板、本線と書かれた看板があるんですけども、はい、この看板を、通り過ぎたら、左に切って、進入していくんですけども、はい、ここ複合コーナーで左、右、右、左とあの S 字が続いていくんですけども、はい、左曲がって、ミドルに留めて次の右に入りやすくできるというライン作りをちょっと心がけることが重要になりますね、はい、車が重いですからね、はい、はい、ちょっとここは結構きちんとしたライン取りを取らないときつくなってしまうので、うん、はい、ちゃんと次のコーナーに向けたあの姿勢作りを大事にすることが重要になりますね。じゃあそのオーミスのあたりから流して見てみましょうか。わかります、ね、はい、最初看板を過ぎたら、左に来て始めますね。はい、ここですね、ここ、はい、次から左切ります。について真ん中から右入ります。ちょっと膨らんで入っていって真ん中からまた左に入っています。はい、こういう感じですね、はい、さあ一の端へと向かっていきます、はい、で E クラントンネル前の、 あの右コーナーなんですけども、はい、ここ左に、ちょっと道幅が広くなるので、はい、ちょっとその道幅を利用して右に入っていくと楽に入れるじゃないかなと個人的には思いますね、
道の端ジャンクションの破線を使って。そうですね、車もやっぱ、重たくて曲がらないので、うん、こういう道幅をきっちり使ってあげると曲がりやすいと思いますね。はい、ちょっと見てみます。右曲がって、左、さあここからですね、はい、速回ちょっと入っていただいて、はい、歩いてるわけですね。さあいっぱい使っていく。はい、で、ここからイークラトンネル直線が結構続くので、はい、でアルシェオーネは直線が結構速いので、うん、最高速も結構速いので、はい、こういう直線区間で結構稼げるので、うん、こういうとこを結構大事に、走っていただけるといいんですけども、なるほど、あまり速度を殺さず、直線上に全て抜けていくっていうのをちょっと頭に入れていただいて走ってみると、うん、タイムが結構伸びてくると思います。うまくスライドコントロールして、ね、車は常にまっすぐの状態をキープするような、はい、そうですね、はい、ちょっと見ていきます。もうあんまりハンドル切らずに、こういうところですね、はい、ここも直線上に抜けていく感じですね、はい、でここも直線が続くのでなるべく無駄な動きをせず、はい、最小角でハンドル切っていきます。さあ谷町ジャンクションを抜けて赤坂ストレート、はい、で霞ヶ関の、進入ですね、ここの霞ヶ関の進入なんですけども、はい、この霞ヶ関出口と書かれた看板があるんですけども、はい、これを、通過する手前ですね、この手前でハンドルを切り始めますね、はい、切り始めて右といって次左に緩くずっと曲がっていくんですけど、はい、そうですね、はい、その左に、外に膨らまないように留めて、うん、曲がっていくことが結構重要になりますね、はい、ちょっと見ていきます。看板の、手前らへんですね、はい、はい、この辺です。さあここで、うん、はい、で入ります。さあここでまたクリップについていく、で自然体に流れていく感じですね、はい、で、トンネル出口なんですけども、トンネル出口は、右側に、合流してくるときに、はい、柱が見えるんですね、こういう柱が、はい、で柱が見えたらハンドルを左に、切り始めるんですけども、うん、このコーナーは、クリップポイント、インをつくタイミングですね、インつく場所が、うん、2段階になってるっていうのをちょっと頭に入れてもらいたいんですけども、うん、はい、まずその最初に1個目がここですね、うん、ちょっとここまでは結構緩いコーナーに見えるんですよ、で、うん、ここまで緩いんですけどその先がちょっときつくなるんですね、ここから、はい、だからそれを結構頭の中に入れて曲がっていくっていうのがちょっと重要になりますね、うん、左に緩く曲がった後にもう一個きついのがあるってなったら、はい、もう少し、奥に、ハンドルを切るっていうことをちょっと心がけてもらいたいですね。ランプの合流と、三宅坂ジャンクションがあることによって複合コーナーになっているんですね。そうですね、はい、あとアンジュレーションというか高さもありますからね、はい、ちょっとその下って上ってっていうその目線の移り変わりがあるので、うん、ちょっと難しいんですけども、はい、クリップポイントを抑えてしまえばここまで緩いんです。ここからちょっときつくなります。で外に逃げてくるね、はい、綺麗に抜けていきます。ここも、自然体に流れていくイメージ、外までつけきらないで、はい、千代田トンネル進入から三宅坂ジャンクションでセクション通過、はい、これセクター2が終わりです。でセクター2終わって、セクター3なんですけども、千鳥の右コーナーですね、はい、千鳥の右コーナー結構きついコーナーなんですけども、赤い点滅音が鳴るんですけども、この点滅音が4回目、4回ですね、はい、鳴った時に右コーナーで右にハンドルを切ります、はい、で、また RX7 とかと違って車が曲がりづらいので、うん、はい、RX7 4回目だと結構気持ちよく曲がれるんですけども、うん、この車が4回目で曲がるってなると少し遅れ気味になってしまうので、気持ちちょっと早めに曲げるといいんじゃないのかなと。 3.5 とか、まあ、ちょっと難しい話になっちゃうんですけども3.5 とかにすると4がなるかならないか手前、まあ、ちょっとこればっかしは少し慣れてもらわないと走れないと思うんですけども、はい、少し早めに切るといい感じだとは思います。さあ一度じゃあ見てみましょうか。そうですね、はい、で 1,2,3,4 ですね、こういう感じです。でまたここギアを下げないんですね。そうです、5速車と違うところまずここなんですけども、はい、4速車の場合ここギアを下げなくて大丈夫です。そのまま4速のまんま、加速しちゃって大丈夫です。
またこれが4速車の強みなんですけども、うん、ギアをシフトアップシフトダウンのその、うん、あのロスがないので、うん、こういうとこは4速車の強みになりますね、うん、ちょっとここもう一回見てみます。4速のままでいきます。はい、こういう積み重ねで、そうですね、はいはい、部分的に他の車よりも速いタイムができてしまう可能性があるという、はい、そうですね、はい、でここはライン通りに、はい、竹橋アクション、神田橋の進入、ここは真ん中から入っていった方がいいですね。真ん中から入っていって、はい、緩い右なのでそんながっつりハンドルを切らなくても大丈夫です、うん、普通に緩く入っていって、はい、インについてその後、左右左となるんですけど、うん、もう全部直線上に抜けるようなイメージですね。なるほど。無駄なハンドル操作はあんまりいらないとは思いますね、うん、ここは直線に抜けるイメージで、はい、します。じゃあお願いします、はい、ここをさあ田辺橋から神田セクションへと進入、はい、で直線抜けるイメージですね。ここはで最後ここですね、はい、左なんですけども左に曲がって外へ膨らみたいとこなんですけども、うん、はい、ここは、次の、コーナーに対して、はい、ちょっと外まで行くときつくなってしまうので、センターラインで車を止めておくっていうのが結構重要になりますね。ここ人それぞれラインが違うんですけども、うん、自分的には、ここはセンターラインに車を止めて次のコーナーに入りやすい姿勢作りをちょっと心がけているので、はいと見てみましょう。神田橋ジャンクションの先の方なんですね。はい、ここですね。ここで外まで行かずセンターラインで車を止めて、はい、次のコーナーに入れるように、うん、すぐ左に寄っていくので、はい、で、すぐ左に寄っていって、ここですね、直線上に抜ける感じですね。さあここも道幅いっぱいに使って感性をうなしながら、はい、はい、で最後の、セクター3の最後なんですけども、うん、ここ左にコの字に曲がっているように。はい、イメージなんですけども、最初のクリップインにつくタイミングなんですけど最初にインについて、うん、その後また奥にまた左にちょっと折れるんですね、はい、こちらも複合コーナー、はい、だから、インにつくタイミングが2箇所あると思ってもらって大丈夫だと思います、うん、最初にインについてそのまま逃がしていくとまた先にインにつけるところがあるので、うん、まあ、2段回に曲がるっていうことをちょっと頭に入れておいてもらえば大丈夫だと思います、はい、じゃあ流してみてみましょう、はい、ここに最初インつけます。その後またここですね、はい、うん、感じです。さあそしてセクション通過からの江戸橋そうですね、ここから、ちょっと今回、走り方またちょっと変えて走るんですけども今回はブレーキを使わず、はい、車の、リアの後ろをちょっと姿勢作りで車をウォールヒットさせるっていう、うん、ウォールタップさせる、はい、でいう曲がり方をするんですけども、まあ、ちょっとこれは少し難しい技になってしまうので、うん、何回か練習してもらえるといいと思います、はい、まず、やり方なんですけどもここのゼブラゾーンに沿ってもらって、うん、車を左右に、振ります。こういう振る感じですね、はい、振って、赤い点滅音がだいたい個人的に5回目ぐらいですね。5回目ぐらいになったら右に切っていきます。うん、切っていって、当てる場所なんですけども、この切れ目があるんですけど、ここに、はい、白いコンクリートの壁と赤い矢印があるコンクリートで分かれるんですけども、だいたいこの切れ目よりちょい奥ぐらいを目安に、軽くリアを当てるっていう意味で、ちょっと曲がってもらいたいんですけどここちょっと本当に難しいので、うんうん、その少し練習しただけだとちょっとまだ難しいと思うので何回かなるほどチャレンジしてほしいなとそうですねやってもらって、はい、で最初は慣れない場合はブレーキで曲がってもらっても大丈夫ですし、はい、でもっとタイム出したいなって思ったらこういう技もあるんだよってことをちょっと頭に入れておいてもらえればいいなと思います、はい、ちょっと見てみましょう。はい、さあここからですね。3,4,5 で切ります。姿勢を変えて、ね、はい、こういう感じで。さあワンタップさせて、あとはストレート上に抜けていくと。そうですね。で、その4速車は唯一ここだけですね。ギアを下げるのは、ここはやっぱ当たった瞬間に3速に入れてるので、はい、3入れて抜けていきます。ここは
入れて、ジャンプして2個目のジャンプここで上げます。ここで4に上げますね。はい、次の直線に入ります。入って、この先橋脚があるんですけど、この柱を通過したと同時に、はい、左コーナーに、曲げる姿勢作り、ちょっと左にハンドルを傾けます。この柱ですね、はい、柱をちょっと取ったらもうハンドル切り始めちゃっていいと思います、はい、でそんなきついコーナーじゃないので、軽くで大丈夫です、はい、取ったら軽く切るだけでいいと思います。さあここですね、ここです、これからいいですね。で直線上に次の橋脚は、インガを通ります。インガを通って、で、銀座の S 字ですね、はい、銀座の S 字進入、赤い点滅音が鳴るんですけども、これは4回目ですね。4回目、はいはい、4回目鳴ったと同時に、左コーナーに入っていきます。入っていってすぐ右になるので、すぐ切り返して右にハンドルを切る感じですね、はい、こう切り遅れると結構タイムロスにつながるので、すぐ切り返していいと思います。3、5、4ですね。はい。ですね。4回です。ですぐ、道幅いっぱい使って、外膨らみます。で、銀座のトンネルですね。銀座のトンネルは、はい、赤い点滅音になります。赤い点滅音が3回目だったら、切り始めますね。はい。切り始めて、その後すぐ、左コーナーが来るので、すぐ左に切り返すということが大事になるんですけども、はい。ここ、自分が思ってるよりも、気持ち早めに切り返していいと思いますね。はい。もうすぐ来るので、すぐ、切り返すことが重要になります。気持ち早めでいいと思います、ね。はい、じゃあ見ていきましょう。はい、ここからですね。3で切り始めます。で、すぐ切り始めます。はい、こういう感じですね。さあ、そしてフィニッシュ。さあ、タイムはこのような形となっております。はい。トラさん、どうもお疲れ様でした。お疲れ様でした。今回はアルシオネ SVX で C1 外回りを走っていただきましたが、いかがでしたでしょうか。はい、外回りに関しては4速車はとてもギア比があるので、皆さんもぜひチャレンジしてみてください。はい、はい、ありがとうございます、はい、それでは今回はここでお別れとなりますが、ご視聴いただいた皆様のご意見ご感想がありましたら、ぜひアプリ湾岸ナビゲーターのメニュー画面からご意見箱までよろしくお願いいたします。今回のようにこういう動画が見たいといったご意見の歓迎です。お待ちしております。お待ちしてます。それではまた次回お会いしましょう。ありがとうございました。